皆さんこんにちは。今週も始まります新州スポーツ一刀両断ナビゲーターの土橋です。よろしくお願いします。お願いします、はい、いやーカーリングの世界選手権見ました疲れてないですか？大丈夫ですか？いや大丈夫です。ちょっとね大丈夫、いろいろありました。大丈夫ですか、はいはい、カーリングね、はい、世界選手権 ね、この間のゲストのハヤトの松村ハヤトのお兄ちゃんと清水のてっちゃんがてっちゃんと良いですか？良いです。惜しかったです ね負けちゃったんです。もう一個っていうところだったけどね、はい、でもまあまあちょっと今後につながるね。そうですね、ちょっと可能性も感じるし、なんか楽しみですよね。楽しみですね、うん、ちょっとまあね、はい、でもほらカーリングもね目指すんですよね一応ね目指なんか番組内でね、なんか僕も知らない中で勝手になんかオリンピック目指すみたいな感じになってますけど、はい、もうやるからにはちょっと、ね、トレーニングを積んでやりましょうよ。ね、月1ぐらいですか、はい、ね、練習そうですね北京に向けてね。ってことはもうあれですよね、てっちゃんたちコンサートでもうライバルになるから、ね、そう来年ぐらいの多分怒られるわ怒られるわ、はい、本当に、はいね、あ、じゃあまあでも ね、 そうですね、今日ゲストですね。大丈夫ですか？いやちょっとすごい心配ですけど、僕はもう本当昨日の夜寝れませんでしたよ。ですよね、うん、日本語のこのキャッチボールが成り立つのかっていうところからね、うん、ちょっともうドキドキしながら。そうですね、はいまあご紹介しましょうかね。はい、はい、じゃん、はい、今日のゲストですね、 AC 長野パルセロレディースの野口美也選手です。お願いします。お願いします。お願いします。まあ、以前ね、今更感あるけどね、あの坂本選手ね、ね、に時にちょっと ね最後出てもらいましたけども、出てくれて、あん時ポーがメインで出て飛びでなんか参加してテロップ、このテロップ出てこうみたいな紹介もされず誰やねんみたいな誰やねん出たけど、よかった、よかったね、今日メインだから。あ、そうですね、ね、大丈夫、大丈夫です、自己紹介。パルセロレディース、はい、そして北斗の看板を背負って今ここにメインで座ってるけど大丈夫、大丈夫です、ね、結構大きいもん背負ってる感ある。あ、大丈夫ですよ。大丈夫、はい、頑張ります、はい、まあ今日はねうん、野口さんがね働いてます、北斗さんの ね会社の本社からですね、ここはのキッチンスタジオですけども、北斗といえばもうね、はい、パルセイロもそうですけど ね、 そうですね、スポンサーやってもらって、ワールドさん僕らもそうですよね。そうなんです、お世話になっていて、僕ねもう大好きなのがね、この僕水代わりにこれ用意して、あのこれやらせても何でもないんですよ、もう本当にこの青汁大好きで苦味がなくて飲みやすいっていう、もちろん飲んだことあるよね。あ、飲みましたね。飲みやすいでしょ、はい、ジュースかと思ってましたそれでほんまにあのあっさりしてますね。嘘っぽい感じがまたいいねなんかね、いやでも本当にこれ飲みやすくて、香りもなんかこうね、こう なんていうの、こう癖のある苦味っていうかこう、ないですね、うん、ないくて、昔はね青汁ってもうまずいっていうそのイメージがすごいあったけど ね、いやすごい飲みやすい、これ本当僕大好きなんですよ、はい、これこれは ね青汁ね、まあ、青物だけじゃなくて、うん、エリンギとか舞茸の粉末も入ってたり、そうなんです、ですね、すごい詳しいですね、はい、原稿読んでるから原稿読んでるね、大麦若葉、桑の葉、うん、で京都産の宇治抹茶ですね、もう癖がなくとても飲みやすいお茶のような青汁まあなんか違う番組で違ったけどね、原稿を読んでるからっていうことですよねいやいや、でもなんかこれ粉末もね、アイスとかヨーグルトにかけても、あ、ヨーグルトにね、トッピングでいいらしいですよ。あ、それおしゃれだね。ちょっとおしゃれですね、確かに、はい、ちょっとだって、あの抹茶のようなね、うん、やっぱ風味というか味もあるし、はい、ね、うん、まあまあこれカメラマンちょっと慌てちゃっても俺がこう動かすからもうね、はい、まああのね、オンラインショップでね、うん、ホームページからオンラインショップで買えますのでね、これオンラインショップでないと購入できない商品ですか、これって。そうですね。あ、そうなんだね、はい、じゃあぜひ、はい、うん、なんとなくだろ、うん、まあとりあえず気になった方はなんとなくホームページをまずチェックしろと、はい、ぜひお願いします、はい、まあまあ今日はね、まあまあ、はい、飲みながら飲みを進めたいと思いますけど ね、はい、まあそう言ってもね、うん、副キャプテンですよ今年。
え、でも実は去年もだったんですけど。あ、そうか、去年もやったんだ。はい、実はあんまり知られてないんですけど。あんま知られてなかったんだね。そうなんですよね。笑わすね。よく言われるんですけど、今年はキャプテンよね、頑張ってねって言われるんですけど、うん、え、去年もなんですよね。どうし、なぜ去年そんなにこう、まあ、そこがこうピックアップされなかったかな。まあ、去年はやっぱ坂本だったからね。そうです、キャプテンがね。まあ、そうですね。もうなんかあれだね、キャプテン像が。副キャプテンなんで、うん、やっぱり。でもだって今年副キャプテンになって結構頑張ってねって言われるんでしょう。そうですね、なんか大々的に発表されたんですかね、ホームページとかに。あ、メディアに。なんかどういう経緯があったの、その副キャプテンは継続してやってくれみたいなの、監督からなの。そうですね、もう、まあ、なんかいろんな選手とコミュニケーションとか取るのも好きなんで。まあなんか大丈夫、取れる、あ、取れますよ、若手もキャッチボール、あ、です、できる。投げっぱなしじゃないです。じゃないです。投げっぱなしじゃない、投げっぱなしじゃないし、取るし、ちゃんと投げるし。まあでもその辺さすがだね、やっぱ賢いね、まあ、なんちゃって、うん、なんちゃって、ね、まあそこで、まあで監督から話があって、はい、で、分かりました、分かりましたと、ああ私に任せてくださいと。パルセロレディースはキャプテンがね、うん、横山久美ですから。そうですね、心配ですから、心配で。そっち私に任せるみたいな話。そんなことないでしょ。それはちょっと恐縮ですね。ね、はい、また久美は久美で、なんか新たなこう、またポーとは違うキャラのキャプテン像みたいなのがあるんでしょ。うんうんうん、そうですね。でもう一人の副キャプテンも池ヶ谷なんで、池ちゃんね、はい、まあしっかりしてるし、副キャプテン結構どっしり構えてるね、2人。だって何年も5年目ですね、今年で。池ちゃんは、池が6年目で、6年目でどっしり構えて。あ、でも組も長いのか。池が一番上、池が年、年齢も在籍も一番上で、組が何年目、組も5年か、5年ぐらいだね。だって、まあ、池と同じ時期に来たんですけど、あのアメリカにでも6だね、6年だ、組がドイツや、ドイツ行ってたんで、うん、その期間をちょっと抜けているだけで。いいね、やっぱりその歴史を知っている選手たちがそういうポジションにいるっていうのはね。で、副キャプテンがたくましい。笑ってもてますよ。笑ってもてもう今年はもうね、キャプテンだけじゃなくてもディフェンスの柱ですよ、もうリーダーですからね今ね、センターバック、はい、そうですね、いいね。でも選手は若返ってさ、そうですね、どう、そんな中で自分の立ち位置も年々こうちょっと変わってくるでしょ、立ち位置が勝手にこう、気持ちはあんまり変わらないにしても、そうですね、周りの選手たちの年齢とかがさ、まあ、若くなっていくと、今年は高卒も入ってくる選手が多かったんで、かなりフレッシュになりましたね。どう、若い選手ギャップみたいな感じる、なんか年齢のギャップみたいなのとかあるの、あんまり感じない。んー、そんなに私は精神年齢が、確かに、まだ、いや、誰が確かに精神年齢12か13ぐらい、中学生じゃないですか。でも上からもう数えて何番目でしょ。3番目ですね、その池谷、国沢で次私になるんで。もう3番目だもん、池の次もう国、国沢が、そうですね、1個上で私の。国様、国様、国様、そう、国様って呼んでいつも一緒に ね、まあ、ね、ボランチ同士だからちょっとボール、ね、ロングボール蹴ったりとか練習してましたけど、ね、国様が、国様も、そうなんだ、はい、もうね、3番目って本当にもうあっという間でしょう、ね、どう、このパルセロでの5年、うん、5年目、4年、まあ4年と、4年終わってどんな4年か、まあ、私大卒で入ってきたんで。え、待って、入ってきた時大卒だったっけ。はい、移籍とかじゃなくて大卒で入ってきて、うん、まあ、最初はレベルとかの差があってアップアップな、うん、感じの1年目で、うん、まあ、そこからあっという間でしたね。ちょっともう余裕できた、いい、なんかこうできたって言いたいんですけど、最初の頃はさ、はい、やっぱり試合に対してはさ、緊張したりする部分も少なからず、そうですね、あったりするでしょ。でもそういうところがこういい意味でこう力が抜けるっていうかさ、まあ、経験を積んで、いい緊張感で試合に入れてるかなとは思いますね。それは練習とかも一緒、なんか最初の頃は大卒できて練習もすごい緊張してたけど、まあ今ちょっともう、ね、まあ、まあ練習なんか余裕っすよ、8割から6割ぐらいで大丈夫っすかね。いやいや、常に全力ですけど。まあなんか課題見つけたりとかがあんまりできなかったけど、うん、今はなんかこう、今日はこういう風にしてこういうとこを意識してやろうとか思いながら練習に入れ
ってるかなとは。大人になったね。なんか成長したね。もうアップアップアップやったけど、1年目2年目は必死だったもんね。必死でもうとりあえずもう走ってとりあえず。ね、うわいろんなとこから出れるから、そうそうそう、うわーもうなんかもう、あーわーどうしたらいいどうしたらいいみたいな、そうそうそう、ね、野口何人おるねんみたいな話で、あっちからもこっちからも野口あーはいすいません、はいすいません、はいすいません言われたことも精一杯やるみたいな感じやったけど、野口ですよね、監督はね、野口です、すごいスタッフからもだし、はい、選手からも、ね、何人いるか分からないあったけど今どうなの、選手同士やっぱ若い選手が多い分さ、うん、ね、宮さんって言われてんの、ミヤさんですね。ミヤさん、ミヤさんみたいな感じで結構言われるの。ミヤさんみたいな感じで言われるの。いやまあ。あんまり言われないでも。そんなには言われないけど。昔はさ、野口野口って本当選手もさ、そうですね。むしろほら、ほんと若い方だったというか、そうですね。下の方だったからいろんなとこ言われたけど、最近はどうなの？まあ相変わらず野口は言われてますけど、ミヤさんはそんなにないかなと思います、ね。そう。そのようにちょっと余裕できたね。まあ、逆に指示とかしちゃってんの、ね、しないといけないですね、立場的にね、フルキャプテンだし、ね、ベテランだし、センターバックだし、坂本の代わりを ね、 いやもうね、ライン上げ下げから全部やらなくちゃいけないわけですよ。そうだよね、あっさーいみたいな、こうちょっとコントロールしながら、そうそうそう、上げながら帰れっつって言われてるんですけど、だからだね、軸がやっぱり良くなってきたから、ちょっとね、パルセロレディーズちょっと右肩上がりに良くなってきたかな。ここカップ戦入れてるだけで2連勝でしょ、ここ2試合は。そうですね、はい、開幕はちょっと苦戦して、ね、スタートはあれだったけど、はい、でもうまく調整して野島に勝って、そうですね、でベレーザに勝って、やっぱセンターバックと違うね、おうやっぱね、恐縮です、恐縮ちょっとあんまりまあ本当そこだけがね心配って言ってましたからね、みどりさん。あ、そうですね、そこが割れなければ、割れなければまあ、いいかなみたいな。でももともとだってフィジカル持ってるもん ね強さと速さみたいな、そこは売りにはしてるというか。今逆に課題は何なの？ビルドアップですね。求められるビルドアップも。そうですね。どういうビルドアップ？例えばほら、右から来たのを左にこういう、左から来たのを右にっていう。そうやし。こういうこう、ほら、オーソドックスだけどシンプルなものをやっぱりテンポよくこうやって回していくのか、それともビルドアップでもほら、フォワードに例えば組につけるボールをタイミングよくこうそこにフィードを入れてあげろなのか、どこ一番求められてるの？まあ、全部というかその状況に応じて、フィードもそうやし、ボランチに当てて、まあ、遊びのパス入れろって最近よく言われてて、まあ、その辺も状況判断ですよね遊びのパス、そう難しい、最初だからどういうことどういうこと、そうでしょ、俺は大好きなの、こういうのとか俺は大好きなの、一個入れて返してねみたいなね、そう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 、大好きなの、もう食いつかせるのよ遊びのパスで、あれ苦手なんですよね、怖くて相手がいてもほら取られないところはあるわけじゃん、そうなんですよね、左側に出したら取られないよみたいなところにあえて出して、ビビビで食いつかせた瞬間トントンでサイドチェンジとかね、こう見てたりとか言われたりしたら、あ、それかって思うんですけど、実際やるとここ入れんのみたいな、あ、怖いんだ、そうそうそう、うん、失う可能性もあるしみたいなね、なるほどね、そこの遊びを求められてるので、ちょっと難しいな課題だね、課題ですね今度教えてあげるじゃん、お願いします。じゃあまた練習。練習。練習。ぜひ。毎日来いと。すぐふざけるから。今は人少ないからね。そうね、去年だってもうね、本田さんに頼まれて、俺事務仕事してる時にヒロ練習来れないみたいな。すぐふざける。即答だよ。すぐ行きます。手伝いますって言って練習。人が怒られてるの見て笑ってるから。真剣に怒られてる。ね、で我々ぐらいちょけるぐらいだね。まだそれだけまだ伸びしろがありますからね。そう、伸びしろはね。まあでも。いいね、まあ元々ね身体能力はもちろん、うん、まあ、見たからね、分かりますけど、ね、どこで育ってこんな身体能力が生まれるの、ね、パルセロレディースには数々の身体能力を持った選手たちがいるじゃん、はい、ね、某クラブのね、あの事務局やってる、うん、走る、うん、走るなんちゃらさんとか、うん、ね、もう強靭なスピード持ってたでしょ、あれはやばいですね、ターボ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 だよな、あれターボ、ね、めちゃくちゃ速かったもんね、あんまり見たことないですね、あんな速い人、ね、で組も強いでしょ、体、組の体幹の強さすごいよね、初速がね、速いですね、組は、うん、ああそうだね、うん、で瞬発力がノブのこのフィジカルゴリゴリどこで
どうやったらこうね、生まれは徳島？徳島です。本当に日本？言われがちですけど、顔だけ見ればね、まあ、言われがちですけど、ね、今経歴出てるけど、これ合ってる？合ってるよね。1992年、徳島なんだ出身。徳島です。徳島はずっと徳島で高校卒業まで、高卒まで徳島で、徳島にいて、で神戸に出て、大学から神戸に出て大卒でバルセロですね、うん。サッカー始めたのはいつ？は小2です。小学2年生で。あ、何きっかけなんだったの？結構早いよね、うん、そうですよね。兄と弟が、ありがちなやつね。ありがち、一番ありがち、女子サッカーでありがち、レディス選手のありがちだね、うん、お兄ちゃんが、お兄ちゃんがやってた。そうですね。でそれでサッカー始めて、はい、もうその時からフィジカル違う？いや違います。いやでもあんまりプレースタイルってそんなに変わんないような気がするんだけど、そんなことない？いや結構変わった。ポジションも違います。こっち系？どっち系？足元のこうちょっとテクニック。徳島ではちょい徳島ではちょいそれ徳島の人になんか申し訳ない謝った方がいいぞ徳島の人に。まるで徳島の人ちょっとみたいな。徳島では割とこう これでやってたつもりやったんですけど、うん、こっち系でやってたつもりが、なかなか海を渡って出てきたら、うん、フィジカルになってました。己を知らないみたいな。そうですよね。すごいね、でもそのフィジカル持って。で小学校2年で、中高ですね。その時はどうだったの？男子チームに混じってお兄ちゃんたちと一緒に。そうですね、小学生は少年団、うん、小学校の少年団でやってて、中学は、女子のクラブチームで。あ、あるんだクラブチームが。はい、少なかったですけど。で高校は？高校は部活動で、うん、女子サッカー部があった。サッカーの推薦かなんかそういうので？いや、お勉強のお受験で入りました。もうね、嘘はダメだ。いや、ほんまにこういうもうね、世の中に流れてるやつで嘘はダメ。むちゃくちゃ勉強してガリ弁でしたよ。本当にガリ弁って久々に来ましたよ。本当に12月ぐらいから追い込みましたけど。勉強して、はい、それまではアンポンタンで。それまで何やってたの？ずっとサッカー？サッカーだけやって。サッカーと、だってクラブチーム。あ、そうですね、やってるじゃん。中学は部活は陸上部に所属して、うん、クラブチームでサッカーやってって掛け持ちでやってたんで。だからこの身体能力なのね。陸上部は、はい、種目は何？は短距離の 100m 走と走り幅跳びと 4×100m リレーで3種目。何でもいけんじゃない、ね、速いし飛ぶしみたいな、うん、陸上で強いて苦手な種目って何じゃある？ハードルとか。あ、そうなの？怖いですよね。ああ、突っ走りたいですよね。ハードル。あ、なるほど。邪魔だみたいな感じで、ね、ジャンプなんかしてらんないぞとそういう感じ、はい、何やってもだって大きいし。100m100m は、まあ、県で決勝残るみたいな。お、すごいね。県で決勝に残るって 100m で。どのぐらい走るの？中学で13秒もぐらい。怖いな。早いね。早いよね。13秒。いや早いね。一番いい記録は何だったの？どの種目だったの？全部の。走り幅跳びです。走り幅跳び、はい、四国で一番になりました。だから嘘はダメだ。こういうので嘘はダメ。走って飛んだら一番になりました。何も考えずに走って飛んだら、はい、本当に四国ナンバーワン、はい、四国チャンピオンです。すごいね、はい、すごいね。じゃあ走り幅跳びはもうずっと専門でトレーニングしてて、いや、それを極めようと思って、短距離とリレーだけで、うん、中3、うん、の途中から走り幅跳びも。なんで、はい、なんで走り幅跳びに行こうと思ったの？ね、言います？言おう、聞きたい。じゃ、症状が欲しくて。え、ちょっとふざけて優勝っていう。ちょっと当時の顧問の先生に、うん、走り幅跳びやったらお前症状取れるって言われたんで、あ、じゃあちょっと行っとくかっつって。あ、もうそのノリで、はい、よっしゃ症状もらえるみたいな。走って飛んで一番です。すごくない？すごいですね。そんなことないでしょ。そんな簡単にさ、中学の時ってもうさ、
ある程度できる人いっぱいいるじゃん、ね、専門でトレーニングしてる人たちとか、うん、そうなんですよ。それまでだから1番だった人がいきなり2番になっちゃって謝りなさいもうそれたちね。その説はどうもその説はじゃねえよ。実質さどれぐらい練習したの、練習して1位だったので、その大会1番になっ、うん、まあ、県大会予選は2週間ぐらいの練習期間で、それで1位、結構飛び方とか、飛び方とかあるんですよね、うんうん、でも私の場合素人なんで、うん、着地がもうはいっていう着地でピーみたいなピーみたいな、結構そうザーって滑って着なんか少しでも遠くにみたいな、うんうん、ピッっ てそれで1位やばいね。え、それでさ、なんでサッカーの道、ね、どこで間違えちゃったの？地方チャンピオンってことは、なっちゃったからですかね。全国大会は？あ、いけ、ちょっとそれは標準記録にちょっと足らなくて、あるのそういうのが、はい、全国で、そう、1位になっても、1位にはなったんですけど、でも大体もうちょっと期間があれば、大体さそういうので1位とかになるとさ、なんか楽しくなってこない？こう、それを極めようみたいなってならなかったの？うん、あんまりならなかった。サッカーのが楽しかったの方がこうまだやり残した感っていうか、まだまだまだやなみたいな、自分の中で、まあ、今もまだまだだもん。そうなんですよね。正直やり残してまだまだ、正直いつまでたってもいつまでやり残してすごいね。そのフィジカルはじゃあもうずっとなんだ。2週間でだって四国1位ってすごいよね。びっくりしました、ね、自分でも、はい、まさかと思った。 100m の決勝があったんですよ、うん、で幅跳びの決勝ちょっと待ってもらっていいですかって後回しにして、本当に体育の決勝走って、すいません飛びますって言ってマジで。そうなんですよ。え、すげえな、すごい。 100の決勝はちなみにビリでした。100はそうなんだ決勝ですけど、え、そしたらさ、え、中学でしょ、はい、高校でさ陸上のなんかそういうとこからオファーとか来ない？推薦とか、まあ、おいでみたいな声はありましたし、おいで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 みたいな、行かないよみたいな。で鳴門高校なんですけど、うん、陸上部も結構強くて、うん、で陸上専科みたいなことも言われたんですけど、サッカーやりますって言って、へえ、やっぱサッカー好きだったんだ。そうなんですよ。でもそこでサッカーでもね、そう選んでなかったらパルセイロにも来てないし、そうですよね、北斗にも来てないし、そうなんです、この場にもいないわけだもんね、はい、すごい面白いね。なんかそうですよ ねこの身体能力がね、今生かされてセンターバックでね、なんとかすごい生かされてるわけだからね。まあでもね、今2試合連続ですか、うん、無失点はね。そうです ね言ってたもんね、なんかこの間会った時に、ね、まあ、あの無失点は私の力です。いや言ってないですよやめてください。絶対やめてください。そういうの、ね、私の力が8割です。いや言ってないですよ、そんなのも皆さん様々私全然様々面白いね。でもあれだね、ここ今2連勝で、まあ、カップ戦があったにしても2連勝だけど、ね、まあ、いい形でこう来て、今後どういう流れにしていきたいかとか、次の試合もどこ、ね、リーグ戦が今度は来週、今週はなくて、うん、来週がリーグ戦に戻って日体大ですね。あ、まあ、いい形で今ね、2連勝で来てるし、うん、どう手応え的には。うーん、まあ、今年は若い選手も多くて、うん、こうチームのコンセプトというか、アグレッシブに行こうっていうことで、うん、みんなでハードワークして戦ってるんで、うん、まあ、それ継続して、まあ、ディフェンス陣はこの2試合に0なんで、うん、それも続けてやっていけば、ちゃんと自分がそれぞれがそれぞれの役割すれば、うん、勝てると思います。いけると、いや、はい、めっちゃ笑ってるやん、もう。いやいや急に真面目に喋ってるのは危ないじゃん。真面目に喋ってかんと、たまには副キャプテン、副キャプテンなんで。でもいいね、やっぱり若い選手たちが入って、うん、フレッシュです ね、はい、勢いに乗ればっていうのは感じるでしょ。なんかこう、そうです ねでスタートこそ悪かったけど、ここで、まあ、2連勝してね、はい、また次のリーグ戦で
3連勝なんかしたら本当に勢いに乗るよね、流れは来ると思います ね、ちょっと楽しみだ ね、 楽しみですね。今シーズンも 誰と仲いいの、若い選手とかだと。まあでもみんな仲良さそうだね、ノブはね。そう、人数もそんなに多くないんで、うん、チームワークというか一体感みたいなのはあると思います、うん、特にほら怪我人もあるし、もうベンチのリザーブすら全員じゃない、ね、足りないっていう ね、 そうだよ ね、 そうね、怪我も知らないね。そうスコア表とか見たらちょっとすごい辛さがねついちゃってるんですよ、メンバーの。めっちゃ少ないね。でも本当もうあれだね、総力戦だね今年はね、うん、そうですね、みんなで総戦力で助け合いながら全員がいろんなポジションをこなして、はい、ね、鈴木リナはフォワードに入るんです。リナ像がね、でもよかったびっくりした、ね、もうフォワードでって聞いて、ね、ってことはだよ、リナ像でフォワードがあるってことはリナ像も基本的にはフィジカル強いじゃん、うん、ね、高さもあるし、うん、スピードもあるんで、ってことはだよ、あるかな、パワープレーってなんだなリナ像とノグのツートップみたいないきますよ、ゴリゴリですげえ恐ろしいね、相手からしたら。いやだよ、ね、でかいし速いしみたいなね、超面白いね、そんなの、ね、潰しに。もうでもね、最後のねパワープレイが面白そうだね、ちょっともね、うん、そのね、ツートップとか、ぜひお願いします。嘘つけ誰に向かってぜひだよ怒られる、怒られるあのちょっと質問が来てますけども、質問来てるんですか。平日でオフの日はお仕事あるんですか。平日で、まあ、練習が月曜日とかってことですよね多分試合が、この間もそうですよね、昨日オフですよね、確か。あれ昨日昨日は練習だったんですけど、月、うん、おととい、あ、そうか、おととい月曜日ですね、ごめんなさい、日曜試合、日曜試合して日曜のホームの次の日の月曜日はお仕事あって、はいはいはい、日曜アウェイの次の日の月曜日は仕事をお休みさせていただいてます。あ、そうなんだ、仕事も仕事も練習もオフ、完全にじゃあ一日お休みってこと。みんなみんなですね、うんうん、その試合のなんか期間にもよりますけど、うん、間が短かったら仕事は休みやけど練習はあったりとかはしますけど、うん、いいね、丸一日オフがあるとやっぱ違うでしょ。全然違いますね、ね、リフレッシュできるし、はい、やっぱり、オフはさ、いろんな形があると思うけど、サッカーから離れる人、逆に心配になって映像見たりとか。あ、映像、まあ、映像は大体その日に見るようにはしてるんですけど、ジム行ってちょっと体動かしたりとかするんだ。しちゃいますね。すごいね、はい、俺は一切動かなかったけど温泉温泉あ、温泉いいですね、温泉最高、はい、でもタイプによるからね。あ、まあ、でも一日オフあるといいね、そうやってね。全然違います、自分のなんか時間に。アウェイから帰ってきて次の日の朝、まあ、前はね、でも仕事そうなんですよね、してたから。今年からってこと、それは。去年から一昨年、うん、だからそう考えると環境がすごいいいってわけでもないし、うん、すごい悪いってわけでもなく、試合の次の日ってね、まあ、もちろんね、そうやって応援してくれる企業がね、あのスポンサーの皆さんがねいて、そこに働けるっていうのは。でも試合の次の日って相当体しんどいもんね、90分戦った後とか、うん、事故ですね。でしょう、俺はもう絶対無理だったね、朝一起き上がれないです ね、 ね、全身痛くて。そうだよね、体パンパンだしね、はい、すごい。それをしてでもみんなね、選手をやっぱりやってるっていうところは ね、 本当にそこが応援したくなる、はい、あれなのかもしれないですね。で、いや、そうですね、いつもまた応援していただいてる宮尾さんからですね、うん、来てます、届いてますけども、んこれですか。あ、そうですね、今出てますけどね。これめちゃくちゃ似てない、宮尾先生のすごい。で、宮尾先生からメッセージもらって、特徴があるからすごく書きやすかったですっていう。え、それ喜んでいいんですか。いや、喜んでいいんだよ。褒められてます、うん、だってすごい似てるし、特徴を掴んでて、で、ね、首のとこに野口って入って、ね、いつも通り髪の毛のところに宮っていう名前入れてもらって、うん、宮尾先生が、うん、ありがとうございます。これまた1名の方ですか。あ、そうですね、サインを書いてまたね、1名に、はい、プレゼントということで、宮尾先生いつもありがとうございます。ありがとうございます。すみません、じゃあちょっと今日早いですけど、スポーツちょっと振り返っちゃいますね。はい、はい、県内スポーツ、まずは、はい、新州ブレイブウォリアーズですね。強いね。いや、もう土曜日ね、金沢に勝ちまして中地区優勝、B2中地区優勝しましたね。おめでとうございます、本当に。
素晴らしい。で、日曜日も勝ちまして、これでプレーオフがですね4月の27日から5月3日まで、全部ことぶきアリーナで逃げるでしょ、はい、すごいねこれね。そうなんです、うん、ね、新州スポーツ盛り上がってる。そうな、またさらにそのプレーオフは、うん、北斗さんがね、冠スポンサーってことで、ね、また北斗プレゼンツになりますよ、ね、もう信州のスポーツといえば、はい、今北斗さんがね、支援していただいてるんで、はい、みんなこうやって結果が残ってるんでね。ですね。で、試合は今週末アウェーですね、名古屋で、まあ、ファイティングイングス名古屋って、うん、ちょっと今年負け越してるんでね、ここだけはちょっと勝ち越してほしいなというのがちょっとね、はい、願望です。はい、じゃあ続きましては次 J1 ですね。松本山はヴィッセル神戸に、ね、勝ちましたよ。イニエスタが長野県に来るんですよ、ね、すごくないですか。はい、もうこれを生で見た人たちはいろんな感情があったと思いますよ、ねね、僕知ってる僕が行ってる整骨院の子供がサッカーやってて、うん、イニエスタ見たいっつって、やっぱりチケットじゃあ行っといてっつってですよね。僕の知り合いの人は、僕が山形に行った時の地域流から見てる人が言ってて、うん、あのヴィッセルとの超満員でイニエスタ見た時に泣いたって言ってました。感動しすぎて、まさかあの山形が J1 に行って、しかも世界的有名なイニエスタが来て、もう試合やる前に泣いたって言ってました。面白いですね。まあでも本当18,800、いやもうほぼ満員ですよね、これ本当に。いやそれでまた勝っちゃうっていうね。ね、本当に得点の仕方もね、うん、あの宮坂選手を入れてフリーキックからっていうところでね、本当に反町さんの采配というかね、うん、生きた形でしたよね。2点目はね、サイド崩してクロスからね、飯田選手がダイビングヘッドっていう形で、はい、まあ今年のね、なんとか J1 定着を、ね、はい、はい、今は12ですね、まあ、勝ち点なんで、まあ、で次節は今日、実はルヴァンカップが、ね、ルヴァンね、今日ありますけど、はい、まあでも週末がリーグ戦で、ベルマーレですね、湘南とアウェーですけどもありますと、ね、はい、楽しみな一戦です。楽しみですね、はい、またじゃあ続きましてはバルセロですね、 J3、 うん、うん、行きました行きました。そうですね、行きました、はい、前座のイベントを、はい、含めてですけどね、パルセロの行ってやらせてもらいましたけど、はい、まあチャンスはあったんですけどね、そのチャンスのところでやっぱ決めきれず、前半相手のチャンスそんななかったんですよね。うん、そんな中でまあ1点取られてしまって、ちょっと後手に回るような展開だったかなっていう、まあそんな中でちょっと厳しかったですけど、でもやっぱりサッカーの持ってるポテンシャルと、うん、あのスタジアムの持ってるポテンシャル、ね、うん、ちょっとここ最近、ね、入場者数が落ちてるのが気にはなりますけど、ただやっぱり可能性はすごい秘めてると思うんで、うん、まあ、とにかく1試合でも多くの勝ちと、まずね、選手たちはね、1個ね、うん、1個勝てばまた変わってくると思うんですけど、ね、街の雰囲気も変わると思うんで、ちょっとそこを、ね、巻き返しをちょっと期待したいなと思います、はい、で今週末はですね、もう因縁の相手ですね、アウェーで蒲田マーレ讃岐ね。いやもう地域流からもう散々試合やってきましたよ。5年前に行きましたよね、はい、行きましたね、入れ替え戦ね、泣きましたね、泣きましたよ本当にもうね、なんでみたいな感じでずっと帰ってきましたね、なんで負けちゃったのかなみたいなんで、ね、そことまたね J3 で戦うというね、不思議な感じですけど、本当、まあでもここでね、はい、まずねきちっと一勝していただくと、うん、まあ、それからですね、またね、はい、じゃあ続きましてはバルセイロレディースですね。素晴らしいね、カップ戦ですね、カップ戦の初戦アウェーで日テレベレーザと先制点国様が取って、はい、で滝川夢が取って、うん、ダメ押しは、あれですね、浜本選手ですね、新加入のすごいね、まあ、あのベレーザはね代表選手、まあ、9人ぐらいいないチームでしたけども、うん、いやでも、それでもね、まだね、残ってる選手もね、結構かつその勝負がかかっている中で勝つってすごい雰囲気を良くするんですよね、チームの。だからそういう意味ではスタートリーグのスタートがあんまりいい形で入れなかった分、うん、この2連勝はすごくチームにとって大きい2連勝かなと思いますよね、うん、これ僕行ってきたんですけど、うん、アウェーで、うん、でもね、よく頑張ってましたよ、
野口はめっちゃ上からじゃないですか。よく頑張ってましたよ、ね、褒められたら良かったな、ありがとうございます、十分十分です、十分です、十分、あのね、田中みな実もね、マークしてましたけど、あ、そうか、まあ、残ってたんですよ、ワントップ、ワントップで、ワントップでギャフンと抑えてやった、はい、身体能力で、はい、さすがです、まあでも本当これね、継続してレディースもなんとかね、はい、いい形で今後につながってくれれば、で、ね、はい、うん、で、今週、先ほども話しました今週がなくて、再来週ですね、20日の日ですね、うん、日体大フィールド、はい、ここビュースター13、勝ちたいね、勝ちたいですね、ね、勝ちたいというか勝たないといけないですね、そうだね、はい、ホームだし、ここはきっちりと、ここ勝つとまた違う雰囲気になってくるよね、うん、流れがね、つかめるかなと、ね、若い選手も自信をつけるだろうし、はい、はい、ですね、はい、はい、じゃあ続いては BC リーグが始まりましたね、グランセローズが、はい、BC リーグのうん、VTR がありますんで、日曜日ですね、オリスタでありました、うん、ホーム開幕、ついに開幕、取材に行ってきましたのでちょっと見ていただきましょう、どうぞ、監督はね、元巨人です、ね、抹消学園出身の柳沢監督ですね、今年からやっぱりそういうゆかりのある人が来ると、ね、またね、雰囲気がいいですよね、うん、2回ですね、ランナーを三塁に置いて、綺麗な会話だな、ダーン、ジェシー・ロドリゲスね、ロドリゲスですね、タイムヒット、お、結構入ってるじゃないですか、結構ね、入ってたんですよ、はい、まあ、先制しますね、1点で、3回裏ですね、満塁です、でここもロペスですね、4番のロペス、ね、ドーン、はい、1点タイムリーでナイスバッティングって感じね、ナイスバッティング、どういけそうですねいけそう、ちょっと練習すればいけそうで2週間2週間で怖いね、それやめときますさらに5回の裏ですね、え、めっちゃノリノリじゃないですか、めっちゃノリノリ、これもロペスです、ね、4番ロペスこれもライト前でタイムリー、すごい、4-0と、これ、ね、楽勝かななんて言って思ってたんですよ、からのってやつですか、からの、ま、からのでした、ね、からのあるの、あるんですよ、からのあるの、こんな、ね、4対0です、5回終わって、まあ、6回ですね、もう先発の柿田君ですかね、もう打たれまくりました、ね、あ、マジで、はい、もう6失点です、ここで、はい、一気に、一気にで、試合はですね、その後またさらに8点取られました、14対6で負けてしまいました、そうだったんだ、6回ですね、まあ、いいピッチングしてて、あのグランセーベン間が空いて、あの回ちょっとあのなんですかね、大事にしろよってことは言ったんですけども、まあ、あの歯止めが効かなかったというか、あの経験のあるピッチャーがね、まあ、下で副キャプテンが、投手キャプテンが、まあ、ずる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 、うん、行くっていうのはちょっと寂しかったなと思いますけど、まあ、全て6回ですね、まあ、野球はやっぱり何が試合終了が何が起こるか分からないですし、まあ、気を抜いたわけじゃないと思うんですけど、うん、まあ、踏ん張ってほしかったなっていうのが、まあ、そういう気持ちですね、選手は一生懸命やってるんで、ぜひ温かい目で応援してあげてください、よろしくお願いします、いや残念ながらね、いい惜しかったですね、監督もやっぱ、はい、ちょっと渋い感じでした ね、 ね、まあ、ね、でもね、これからまだ長いですからね、シーズン、はい、はい、昨日も試合がありまして、栃木に惜しくも敗れてですね、まだこちらも勝ち星勝利なしですね、早く欲しいね、そうなんですよ ね、 ね、自信をつけるためにも、うん、一生欲しいな、はい、で次節は今週土曜日ですね、松本市野球場で石川と戦いますと、はい、で続いては北信越リーグアルティスター様、ついに地域リーグも開幕しましたが、はい、開幕ですね、3対0、これあの VTR ありますんでね、ちょっと
新生柿本監督、はい、もうねこれ着陸ですか、これ着陸です ね、ホームの着陸、おいますね、塩地、ね、お塩さん、利き足は頭っつってねいいじゃないですか、やっぱりヘディングのウォーミングアップしかしないで監督はね、はい、もう出ていただきましたけど、この番組にも柿本監督のね、柿本監督がね、初戦を、あ、上田ジェンシャンと、そうです、ある意味長野県ダービーじゃないですかね、前半6分ですね、あ、素晴らしい、として、うん、今年ね、だいぶ選手がね、アルティストもだいぶ入れ替わりましたからね、うんうん、新しい戦力がまたどんなサッカーをねするか、いいね、相手のミスをしっかりこう得点につなげるっていうね、はい、ゴール裏もめっちゃいる、からの、おお、切り込む、素晴らしい、マイナスからの、うん、いいね、カットインからね、クッと、こうやって見るとサッカーって楽だなと思うけどねそうじゃないんだよ、やってる人、謝ってくださ いやいや、見てる人はそうじゃないんだよね、みんながそう思ってるような気がする、いやでもなんだろうね、そこが楽しいのかもしれないです、簡単のように見えて、うまい、ね、おお、素晴らしい左足、いいシュートでしたね、うん、素晴らしいね、今の左のキック、足の裏からの、はい、後半ね、ダメ押しの3点目で決まりですね、この試合は本当に、お、来ました、おじいちゃん来ました、来ましたよ、おじいちゃんユニフォームのインがね、やっぱトレードマーク、塩地ユニフォームのインが、ユニフォームインね、ユニフォームインが、惜しい、やっぱり頭ですよ、塩地、違う、頭だよ、そこは足、ちょっと距離あるけど、なんか頭でいってほしかったよ、あそこは頭ですね利き足が頭なんだ、利き足が頭ですから、彼は素晴らしいスタートですね、第1節の初戦をしっかりと勝利で収めることができたことはホッとしています、まあ、僕もにとってもやっぱりあの大事な初戦ではありましたので、ね、しっかり選手頑張ってくれたかなと思います、まあ、もちろん JFL に昇格することが第一、あとはまあやはりあの東進を代表するようなクラブになるため ためにみんなで努力しましょうというところです、第1節3対0で勝つことができました、まだまだこの後天皇杯、またリーグ戦と続きますので、ぜひ、スタジアムの方に足を運んでいただければと思います、よろしくお願いします、あとナビゲーターの土橋博之、僕もまたボアルース見に行きますので、土橋さんもぜひ一度会場に来てください、よろしくお願いします、初戦なんでみんな緊張感もあって、ただまああの幸先、まあ、相手のミスからですけど先制できたっていうのは非常にちょっと落ち着いた部分もあったかなと思います、松本山が長野パルセイロだったりには負けたくないっていうところもあるので、まあ自分がやっぱ還元する場所は地元だと思うので、まあそこでしっかりあの誇れるチームを作りたいなと、はい、思ってます、悔しい思いは去年で十分なので、まあ今年はしっかり昇格っていうことをもうそれだけ、はい、狙っていきたいなと思います、いつも応援ありがとうございます、今シーズンはとにかく貪欲にゴールを狙って、まあ、自分の力でやっぱり昇格させたいなと思ってますんで、あのいろんな試合に足を運んでいただければと思います、応援よろしくお願いします、もう一つだけいいですか、はい、ナビゲーターの土橋秀樹こねー、はい、土橋さん着陸で待ってます、はい、その後もよろしくお願いします、何だろうしたの、意味深なね、もうご飯ですよ、あ、ご飯、ご飯とね、と夜あのご飯おいしいもん連れてけっていうメッセージなんですよ、いやいや、でも行かなくちゃいけないですね、いやいや、もう行きますよ、ね、COG とね、カキが監督やってるんだったらちょっと行かせてもらいます、楽しみですね、これはですか、うん、はい、次が次週ありましたっけね、あ、日曜日ですね、松瀬の大学ですよね、あ、そうですね、うん、松大の、はい、アルビンですね、アルビンの芝生の方ですね、はい、
頑張ってもらいたいですね。違いますよ、あれですね、県のサッカー選手権ですね、リーグ戦じゃなくてね、うん、はい、まあ、天皇杯でね、はい、またあーというとね、はい、ことですけども、はい、ということで、はい、お昼ですけどね、お腹空いてますもんね。めちゃくちゃいい匂いさせてね、プンプンさせてますけど、はい、もちろんここにこうやって並べられてるってことはですよ、はい、もうね、それはもちろんですよ、食べさせてくれるんでしょうよ。食べましょう。いいですか、はい、じゃあいいですか、出してもらって、ええ、どうぞ真ん中へどうぞあれ、皆さんこんにちは、給食のおばちゃんの橋浦と申します。なんか歌歌いながら入ってくるって聞いてたけどててててって入ってくるっていう気質だけど、すみません、ちょっと準備させていただきます。これじゃあ残して、いやゲストでね、もうね来たくてしょうがなかったでしょ。いや出たくてしょうがなかった、なぜかというといつ呼ばれるかと思って、もう全然呼んでくれないから。うちの橋浦は北斗にも勤めてたんですよ。失礼します。そう、バルセロレディースの時に北斗にね、はい、勤めてたのもあって、はい、そしてノグともなめちゃくちゃ仲いいんですよ。めちゃくちゃ仲いい。現役の時だって一緒だったんでしょう。そうですね、1年だけですけど、まあ、この2人がいたらですよ、身体能力の塊みたいなのがあるわけですからね、はい、すごいね。なんでそんな仲良かったの。なんでなんでですかね。もうどうでもいいです。でもシーズン中はちょっとピリピリしてました。いや、そうか、やっぱりね、ほら、そうかな、あのコアラの事件とかもうどうでもわからない話でそれ、うん、はい、もう、はい、いいんですかこれ食べて。どうぞどうぞ。今日は、ドバの方はこちらですね、はい、はい、エリンギですね、僕の方、はい、そうですよね、エリンギカレーですね。エリンギカレー、はい、はい、見えますか。エリンギカレーですね、釣りますかね、エリンギカレー。そしてさっちゃんが持っているのが、私の方はこちらです。はい、舞茸ですね。舞茸です、はい、もうどっさり舞茸くんがですね、もうすっげえいい匂いするの、もキノコがね、すごい匂いですね。キノコがメインですから。見てください、北斗さんのもう商品って言ったら、はい、ね、今ねすごい売れてた生どんこね、うん、来てるやつですよ。あの僕どこだっけな、これね、はい、椎茸ですね。椎茸、はい、美味しいですよね。美味しい、めちゃくちゃ。それこそね、やっぱり北斗の社員だから北斗の社員だから、なんかいいの、なんか PR みたいな、いや PR タイムみたいな、そういうのいらない。大丈夫、行ってきます。じゃあ食べて食べて、もう食べるから、もう食べて。なんで、もう一品、うん、こちらにありますのが、はい、この商品ですね、霜降り平茸で作ったみたい。そうなん、浅漬け、浅漬けです。こちらですね、はい、霜降り平茸の浅漬けですね、はい、これがこれですね、はい、これが、はい、市販の浅漬けのもとに霜降り平茸で作った、はい、浅漬け、浅漬け、これはカレーの、ね、まそう付け合わせに非常にいいと、うん、今おすすめしているということで、はい、ちょっと一緒にそれも食べていただいて。じゃあ僕はエリンギの方ですね。エリンギで、はい、僕早速いただきます。すっげえいい香りしてる。そうでしょ、そうでしょ。お前が自分で作ったみたい。野口さん、野口さん、ちょっとお口にチャックだけしといてもらっていいですか、ね、そうでしょ。そう、なんかまるで野口さんが作ってきたかのような、なんか、うん、作り…手取りの…何何、ね、日本語がもう怪しくなってるから、ね、実食、実食ですか。食べてください。ちょっといただきます、はい、いただきます。うまくないわけがないですよ ね、もう絶対に。いただきます。これは舞茸ですね。食レポ練習してきたからよかった、はい、練習してきましたね。日々食レポ、はい、練習してきたんで。今日採用試験だから。うん、早っ。あのピリ辛で、あの舞茸、キノコがゴロゴロ入ってて食べ応えがありますね。食感がいいです。え、なんで笑うの。でも本当に美味しいです。うまいね、うん、ちょっと交換しよう。え、交換します。食べたいの、僕も。そうですよね、食べたい。食べたい。いい、いや、本当に美味しい。いや、うん、エリンギの噛み応えがすごくある。うん、舞茸もね、ちょっと早く交換して。え、食べて、ちょっとお腹空いてきた、もうね。
ちは舞茸、うん、舞茸あすっごい香り、うん、どうですか北斗の香りはすごいありますあります、ありますめちゃくちゃ美味しいですよねめちゃくちゃ美味しい、はいね、どうですうまい。あ、舞茸味は全然違う。あ、そうなんですか。舞茸の方はちょっとピリ辛。うん。でもこのピリ辛がまた美味しい。うん、ね。ピリ辛で、ね。エリンギいただきます。美味しいでしょ。ね。で、僕は霜降りの。これが私の育てていたエリンギです。育ててたってない。さつき。わかんないか。さつき。滑っとるわ。いた時は。うん、2人で働いて同じところで働いてたんだよね、はい、そうです ね, ね、はい、同じところで詰めたり私はちょっと途中からあのキノコを本当に育てて育てるところに行かせていただいてもう部署がねもうさつきの話はどうでもいいんですけどめちゃくちゃカレーに合うめちゃくちゃカレーに合うちょっと食べて本当に美味しいいただきます、うん、すっごいお腹減ったでしょお腹すきましたよ ね結構すごい美味しいよ、あげないけどガツガツ、ガツガツ、目の前でガツガツ食べためっちゃあっさりしててカレーにぴったりですね、うん、うまい、うん、あのね、うん、さっぱりしてるっていうことなんで、うんね、美味しそうやなこれからのシーズン、うん、暑くなる時にね、うん、美味しいかなと思って夏、なんかぴったりですねなかなかこう、うん、聞いたことないじゃないですか、キノコの浅漬けってねそうです ね, ねあんまり効かないですよね、うん、でもすごい合いますよ特にカレーとこうやってセットで食べるつけとくだけで食べてるね、うん、で今日のね、うん、夕飯にじゃあぜひ ね, ね、うん、簡単に作れそうなんで、はいうん、そうなの浅漬けの市販の浅漬けの元で簡単にちゃちゃっと時間がない時には、ね、で子供たちって言ったら大体カレーが基本的に好きだから、ね、間違いないです、うんはい、僕も好きですし、うん、まあまあね、いや美味しい、はい、でさすがだ、ね、今日は何しに来たの何しに来たの本当に、ね、今日はですね食べに来たのカレー食べに来たの、ねまあ、カレー食べに来たのもありますけどちゃんとボアルースの宣伝を、ね、広報としてしっかり宣伝させていただきたく思います、はいはい、どうぞボアルースの告知、ま、はい、うん、ボアルースの告知いいですかはい、はい、はいはいはいちょっと汚いですけどボアルース長野は、昨シーズン F2 リーグに参戦してたんですけど、はい、そこ優勝して、うん、その後の F1、うん、F2 入れ替え戦というプレーオフがありまして、はいはい、そこで F1 のアグレミーナ浜松と2戦したんですけど、はいうん、1勝1分けで勝って、はい、F1 昇格を決めました、はい、素晴らしいそれで、今年から F1 リーグになるということでリーグ開幕戦がですね、はい、5月の26日、はい、日曜日、はい、駒沢オリンピック公園駒沢オリンピック公園総合運動場屋内球技場、はい、で昨シーズン10位のバルドラール浦安と対戦します、はいはい、で続きましてホーム開幕戦はですね6月15日土曜日、はいはいはい、昨シーズン6位の馬佐治大分と寿、はい、アリーナでお、はい、そうなんですホーム開幕戦、ね、ホーム開幕戦が寿アリーナですこれでも息子の誕生日だからあれだな、はい、いやよかったねちょうど誕生日をね寿アリーナで、はい、ね岩尾なんて、はいうん、そうね、はい、という感じでボアルースはちょっとさらっとね、はい、さらっと、はい、次続きまして、はい先ほどもね、先ほど出てましたね、はい、誰何の時間なのこれ続きましてパルセロレディスは、うんはい、行きましょう、4月20日、はい、土曜日ですね、うんはいうん、13時からホームユースタジアムにホーム長野のユースタジアムにて2019プレナスなでしこリーグ1部、はい、第4節、はい、日体大フィールズ横浜と熱い戦いが行われます。先週行われたカップ戦日テレベレーザとは3対0と快勝しています、はい、今いい流れも来ているのでそしてエース横山も代表の遠征から戻ってくるのでちょっと見応えのある試合になるんじゃないかと思うので皆さんぜひスタジアムに足を運んでいただき選手たちを応援してください
はい、はい、カミカミやないかい。いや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 、しかも見てみ、そして、ちょっとこう裏にねこうもう読みまくりやないかい。いや、野村さん、あれちょっと違うじゃないですか、話。何そしてあなたは試合に出るんですか。そしてあなたは試合に出るんですか。全く出ていません。以上です。滑っとるやん、はい、滑りました、滑りました。この前から知ってる2人はこんな感じでずっと喋ってたの。野村ちゃん、こんな感じですね。え、待って、一緒北斗で働いてた時も同じタイミング。同じタイミングですね。それはさ、工場でもう、ね、もう上司の人に本当に謝った方がいいと思うよ。もう本当に大変申し訳ございませんでした。ねありがとう。一人でも大変だと思うもん。今のさつきが、さっちゃんがボールすぎて大変だもん。ずっと喋ってるし、ずっと食べてるし。そうだよね。これ二人がいたらね、会社壊れちゃうんじゃない。手はちゃんと動かしてた、ね、いや手はちゃんと口も動いてるけど、手も動かして自分で言うな。エリングむちゃくちゃさばいてました。さばいてました、うん、仕事してたのちゃんと、うん、恐ろしいですね、うん、こんな2人が北斗に勤めてて、どうなの、あのさっちゃんから見た野口の印象ってのは。野口の印象はですね、ね、付き合い長いもんね。もうね、もう長いですね。長いんですけど、なんか最近ちょっと誘ってくれなくなって仲良かったんですけど、なんか忙しいのか距離取り始めちゃって。やっぱあれじゃない、ちょっとさ、やっぱ副キャプテンにもなったし、ちょっと地位が上がってきちゃったから。そうです、そうですよ。ペーペーみたいな、俺らはちょっと相手に、そうですね、相手にしてもらえないですね。まあ、そうですか。いや、さっちゃん結構おもむろに誘う、なんか忍者村行こうみたいな、いきなり当日に忍者村行こうみたいなに誘われるんで、ちょっと。それは何、やっぱ身体能力だし、いや身体能力、忍者、やっぱ忍者、はい、修行をさせなきゃいけないなと、はい、2人で修行行こうと思って。行きそうだもんね。待って、何の話これ。何の話。またじゃあ行きましょう。また行きましょう、すいません。すごいね、本当仲良い、しょっちゅう会ってるしね、うん、でもミアはこう見えて結構真面目、根は真面目なんです。私も真面目なんですけど、こう見えてっていう、そう見えてるけど、ええ、ね、あれ皆さん真面目に見えてますか。ど真面目ですよね。ね、はい、いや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 、話が違うじゃないですか。そんなことない、そんなことない。本当ですか。見えてるけど、はい、今北斗ではな、ね、何を担当して主に仕事してるの。私はですね、お前じゃない、お前じゃない、お前じゃない、お前北斗じゃないから、もう間違えました。さっちゃんじゃない。画面つい、画面つい、画面つい、俺やめてね。ああ、ほんで、うん、全然ごめんね、どうぞ。はい、どうぞ。私がですからね、どうぞ。はい、今はですね、うん、経理部業務課に所属させていただいております。え、はい、じゃあさつきがいた時は工場だったんで。あ、なるほど、工場で一緒だったんで、はい、で変わってこっちに、はい、経理部だってこと。工場で一緒だったんで。経理部で何を今仕事的には電卓叩いてます。電卓叩いてる。お、え、以上です。失敗だな。油売ってます、大丈夫かな、ね、今までね、ポーとかね、坂本とかいたからちょっと、ね、ポーとか坂本優秀じゃないですか。やかましいわ。坂本がいたからちょっと安心だけどね、ちょっと、まあ、でも大丈夫かな、北斗の看板書って、うん、ね、そうね、野口が全面的に出てくるっていうのは。いや、北斗の皆さんいつもありがとうございます。本当だね、はい、もうすごい、ね、北斗の社員さんたちもすごい試合見に来てくれてるもんね。そうですね、すごくない、あのね、情熱的にこうね、うん、いろんな部分で支援してくれるって、そんな中で働けて、うん、ね、幸せだね。幸せだよ、本当に幸せです、はい、でさっちゃんが言ってるから間違いないと思う。そうなんですか。あの北斗の一緒に働かせていただいてた工場のおばちゃんたちがすごい激アツで、激アツ、熱かったですね。熱くて、もう応援毎回、嬉しいよね、スタジアムまで足を運んでいただいて、いい環境ですね、本当ね。またじゃあ20日の日にもね、いっぱい、うん、いるんでしょうね、応援しにね。そうですよ、そうやって応援してくれる人がいる限り、やっぱり選手としたらね、チームもそうだけど、一つでも一個の、一つでも一個の、一つでも多くの勝利をね、取らなければいけないし、ということで、みんなにめちゃめちゃ疲れて、ちょうどチャイムがあれじゃないですか、これ、何時のチャイムですか。ちょうど1時。そろそろ終われよって合図ですね。見てる人たちも。そろそろ終われよと。長いな。来てます？
ミヤ応援してるぞって、タナミナとのマッチは良かったよ。じゃあ見に行ってくれた人でしょ、ね、多分ね。嬉しいね。でも本当に非常にね、本当に良かったんですよ。あ、そう。ちょっとあんまり褒められたらどうしていいか分かんない。そうだね。全然良くなかったよ。ね、見てない。そっちの方がいいんだな。いや、だって褒められたらダメだって、ちょっとね、落としてみたけど。見てないのに。ミヤちゃんは真面目だなってイメージありますよって聞いてます。あ、ほら。やっぱ、誰やろ。真面目だって。え、でも真面目ってイメージあるけどな、俺も。真面目ですよ、めちゃくちゃ。ノリはすごいいい、でも真面目っていう、うん、サッカーへの取り組みとか、サッカーに対してすごい、いろんな意味でそう真面目っていう印象はある、ね、うん、サッカーに対しては真面目ですね。取ってつけたように、ね、仕事ってなるとね、仕事もバリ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 かな。一緒に仕事をしてたからこそ分かる。一緒に仕事してたらもう、なんていうの、対面で仕事するんですけど、その時にもなんかやめときやめとき、こうやって置いてきたりとか、もう邪魔するんですよ。ちょけてくるの。そうなんです。逆にさつきはどうだったの？いや、さっちゃんはもう歌歌ってましたよね。あ、それは今も変わんない。今も変わんないです。いや、でも工場内、あの機械の音で、うん、あれなんで歌歌ってても全然。それでモチベーション上げてスピード上がれば一石二鳥ってことで。一石二鳥。二鳥二鳥何？あと何？もう一個何みたいな。ね、もうね、面白いですけど、ね、はい、面白い2人でね、そんなつながりもありながらね、はいはい、じゃあプレゼントいっちゃいましょうかね。はい、はい、今週は、今週は松本山川4月20日のホームゲームチケットですね。これ突戦ですね、はい、また、うん、トーレスを見にね、フェルナンド・トーレスの試合ね、トスが来ますんでね、うん、はい、ペアね、あ、ペアね、ごめんなさい、1組ですね、僕が間違えてました、失礼しました、ペア1組でした、申し訳ないです。はい、で、パルセーロ、パルセーロレディース、ウォリアーズと、ペアチケットですね、2組ずつ。それと北斗さんからですね、商品の詰め合わせをいただきました。マジですか、しかも10名様、はい、すごい。この4つですね、炊き込みご飯の素と先ほど食べたカレー2種類、うん、青汁と、うわー、これをセットで、私炊き込みご飯の素いただきました。あ、本当に食べた、はい、すごい美味しかったです。美味しいよね、はい、ね、本当にぜひね、ちょっと食べていただいて、青汁がもう非常にね、俺も送っちゃおうかな、もう違う名前で送っちゃおうかな、当たるように10名ですね。10名の方に、じゃあ10名、はい、で、あとはイラストですね、はい、先ほど宮尾先生のね、はい、サイン入り、はい、そっくりでしたね、めっちゃ似てる、そっくりでした ね、これ1枚しかないからね、はい、で、応募がメールです、インファットマークですね、ルーツ長野 .co.jp、日曜日の14日までの到着ですね、有効です。ぜひね、どんどん応募いただいて、うん、じゃあ続きましては次回予告いっちゃいますかね、テレビ版、うん、テレビ版は16日はグランセローズの試合ですね、うん、とウォリアーズの、ね、ね、試合をまたお送りしますね、うん、火曜日です、はい、で、インターネット版は4月17、先ほどね出ましたけども、ハルピスター様、巨人、ハルピスター様からもうね、柿本新監督です、ハルピスター様タワーでいいですよ、もうね、浅間タワー、浅間の巨人、はい、ちょっとあの時間だけですね、13時からちょっとなりますけども、ね、13時からなるのね、はい、12時まで練習を、なるほど、はい、じゃあグランドからやるってこと、グランドから、はい、すごい、じゃあちょっとスパイク持ってかなきゃダメだな。お、いいな、お、嘘つけ、全然気持ち入ってない、いいなとか言って全然気持ち入ってないやつね。でもさ、うちにも来てください、ぜひ。そうですね、パルセロレディスすればね、いやいや、行きますよ、そんな、ね、もういつ、はい、お手伝いできることが、はい、です、はい、まあ、あとちょっと先の話ですけどね、うん、5月1日です、あ、令和、令和の日、ね、変わりますけども、え、その日はね、もう軽井沢アイスパークから
生放送しますけども、また行きますか、はい、また行きますけども、はい、いやその終わった後ちょっとカーリングしようじゃないかと、うん、せっかくなので、はい、またお休みだしなので、ああ参加者を募ってですね、募集、募集です。ちょっとまだ詳細があれですけども、うん、ちょっと人数は、まだね確定してませんけども、まあ、ゲストは一応ね M 兄弟がちょっと今予定をしているので気になりますね。 M 兄弟、いやいやもういやあの兄弟しかない、いやいや松村か、ああそっち、諸角か、どっちかですね。 あと誰、松本か、ミヤ、誰松本って誰、ミヤ、ミヤ、ミヤ兄弟、ミヤ兄弟、すいません、はい、ちょっと詳細はまたね後日あれですけど、まあゴールデンウィークせっかくね、はい、放送するので軽井沢 ね、ちょっとせっかく体験してと、もう本当初心者も大歓迎ですよね、橋浦も、はい、カーリングめっちゃ上手くなってるから、すげえ成長してるから上手そうですね。でもマジうまいよ、カメラマンびっくりしてたもん、すごいねっつって、オリンピック行けんじゃないっつってめっちゃ笑ってますけど、めっちゃ笑ってる、ほんまかな、いや北京ね、ちょっと太りすぎて今笑っちゃってるちょっとあのカメラマンのことはい、まあでもね、ちょっとまた楽しみにしていただいて、その辺も、はい、じゃあもう、いやでも長々とね、今回豪華でしたね、この食べるのがあって、そうですね、ね、はい、青汁があって、はい、僕実はね水野社長にお願いしたんですよ、青汁も出してカレーも出してください、うん、でもね水野社長にちょっと、ね、ちょっと強引なお願いをしてしまって、しかもプレゼントがこんな豪華で、ね、はい、すみません水野社長、ありがとうございます、水野社長、いつもいつもありがとうございます、ありがとうございます、いつもありがとうございます、お世話になってますそれはそうだね、はい、お世話になってるもんね、はい、はい、まあまあ、ということで、ね、最後一言ね、そうだ、今シーズンの抱負かなんかを、さつきが、はい、代表して、代表して、代表していただきます、大丈夫、日本語大丈夫、日本語大丈夫、日本語大丈夫です、大丈夫だって、大丈夫です、最後にサポーターの皆さんに、はい、いつも応援ありがとうございます。リーグ始まってまだ次、次節4節なんですけれども、まあ、チームも若返ってフレッシュなチームになって、全員でハードワークして戦ってます、まだチームとしても私個人としてもまだまだ未熟なところはあるんですけれども、まあ、一試合一試合、一日一日しっかり積み上げてシーズン通して、成長していきたいと思います、応援よろしくお願いします。お願いします、お願いします。大人になったね、なんかね、コメントが ね、なんかしっかりし、やっぱ本当にびっくりしちゃった、すごいね、地位が人を育てるってこういうことです ね、うん、ね、いや本当ね、いつまでもね、いつまでもね、ちゃんこらんしてるんですね、死なれないしね、いやでもね、レディースもぜひちょっとね、また試合も見に行きたいと思うので、ぜひ頑張ってください、ね、でもボアレスもね、5月に開幕しますんで、またボアレスもまたなんかパルセルね、一緒になんかコラボしてできたらいいね、ぜひぜひ、僕らも一部で頑張りたいと思う、はい、一部同士だね、一部同士ですね、そうね、頑張りましょう、頑張りましょう、うん、確かにぜひぜひまた落ちないようにね、うん、一部ですね、そうですね、はい、俺らもね落ちないように落ちないように、落ちないように、ね、維持できるようにね、これをということで、また本当出てね、あ、ぜひ、大丈夫、もう少し日本語を流暢に覚えてきたりとかして、はい、自信がついたらまた出てもらって、ちゃんとやっていきますその時ありがとうございました。ありがとうございました。じゃあいいですか、タイトルコールで締めて。ですね、はい、締めいつも通り僕、新種スポーツって言ったら、2人でじゃあ一投票だ。かしこまりました。大丈夫ですか、はい、最後真ん中のカメラでいいですか、はい、真ん中のカメラね。じゃあ今週も皆さんありがとうございました。新種スポーツ。一投票さよなら。だから今すぐに光を